で、このアームのもう一つの特徴はですね、ここの素材です。まあ、表から見えるところはあのなんかこうねじった銀色のものに見えますけども、構造的にはなんかアルミパイプです。アルミパイプの表面に銅メッキをしてます。でその表面に、この表から見えるこれはカーボンです。カーボンの繊維のものをこう巻きつけています。でそのカーボンに銀メッキをしてます。でさらにその表面にシリカ、ガラス系の粉を溶かしたもので表面コーティングをしてあります。ですからアルミ、銅、カーボン、銀メッキ、シリカっていうことで、5種類の一種素材を使ったアームを作っています。そうすると当然アームっていうのは共振しますから、その共振ポイントが素材の違いということで分散するっていうんですかね、お互いに殺し合うっていうところでアームの共振が非常に少ないっていう特徴があります。で、実は GT2000 とか GT2000X を出したときに別売でヤマハは一度ストレートアームっていうのを発売してます。 YSA の2っていう型番で発売したんですけども、まあ、あまり当時はそのストレートアームっていうのは評判が良くなかったんですね。理由の一つとしてはヘッドシェルが交換できない、だからカートリッジの交換がすごい面倒くさい、そういうこともあって今回はユニバーサルタイプということでヘッドシェルごと自由に交換できるようにしてあります。で、このプレイヤーの出力端子は後ろ見ていただくと分かりますけども、バランス出力がついています。アンバランスとバランス、それからアームの真下のところに、このぐらい、別の板で蓋をしてますけども、この板外すとアームの下から直接合金でテーブルでつないでいただくこともできます。3通りの接続方法で、まあ、お好みに合わせていろんなケーブルで楽しんでいただける。当然ですからこの受ける方のプリアンプの、このアンプのところはバランス回路になっています。 MC ヘッドアンプもバランス、このイコライザーアンプもバランスですね。もともとカートリッジの出力っていうのはバランス出力になってますから、そのバランス出力をそのままもうスピーカーの直近のところまでバランスのまま出してやりましょうっていうのがこの5000番の最大のポイントになります。じゃあ、どういう音がするかっていうのを弾いていただこうと思いますけど、じゃあ最初に1枚ちょっと交換かけましょうかね。ダイアナ・プラールのターン・ザ・クワジャー。